向かいますか？不気味な場所だな。俺様から離れるなよ。とっておき。と。と。お、これって素材だよな。行くの？エルビーラ、必ず助けるからね。ここにもあったのか。それにあの姿、ああ、まるでここに来る前に戦った眷属と同じだ。あなたここで一体何をしてたの？ナミーたち見たんでしょ。夢の核はもともと私の力だから返してもらってたの。他の夢の核はクラフトの魔石が邪魔だしね。まずは簡単なここからと思って。夢の核から力を回収し、失われるということはこの世界から大地が消えるということ。自分がやっていることを分かっているのか。分かってるよ。
ても必要なんだもん。もっともっとたくさん夢を知るために、もっともっとたくさん夢を食べるために、心がね、満たされないの。嘘だよ、エルビーラ様はそんなこと言わない。エルデビーゲを作っていつも私たちのことを応援してくれてたじゃん。そんなの知らない。そんなことより夢を食べる方が楽しいし、満たされるんだもん。心までグロールに悪夢に侵されちまったのか。あんたの夢はそんなんじゃないだろう。違くないよ、夢ってそういうものでしょ。周りの夢を食べて犯して大きくなる。最後に残るのはいつも一人。いい加減にしなさい。あんただってみんなの夢を見てきたでしょ。夢は分かち合うことができる、みんなで幸せになれる力なのよ。うるさいな、ただの愚問のくせに。これはエルビーラの力が膨れ上がって。ねえ、ソフィーたちの夢も食べていいよね。せっかくここまで来てくれたんだもんね。ソフィー、大丈夫だよエルビーラ、ちゃんと助けるから。もうそんなこと言わせないから。ラミゼルさん、ブラフター、みんな、エルビーラを止めよう。本当のエルビーラだってこんなこと絶対に望んでない。そうね、元に戻して、それから説教よ。力が膨れ上がっていくのを感じます。ラミゼル、エルビーラの隙を見逃さないでください。みんなを守ってくれてたみたいに、私たちもエルビーラ様を守るよ。まさか人間が神様を助けるなんてな。一世一代の大仕事だ。我が剣は人々を守るための剣、たとえそれが神であろうと例外はない。
に続くわ。夢を分かち合いましょう。悪いけど
今のあなたとじゃ無理な相談ね。弱いところがあるな。どうだ、狙えるか。これを食らえ。ソフィー、背中は任せて。守ってみせる。そこが弱点みてえだな。おい、俺にやらせてくれ。ナミセルさん、手伝うよ。ところがあるな。どうだ、狙えるか。誰も逃がしません。一緒に行こう。
弱点をつけそうです。援護させてください。君に合わせる。落ちした。動きを止める。やっちゃって。これなら。行くぞ。ムーンブレイカー。気をつけろ。世界は全て消えてる。少しピンチかも。気をつけてね。こいつは使えそうだ。連携攻撃だ。逃がさしねえよ。これには耐えられない。あそこが弱点ね。援護するわ。みんなを助けて。
任せてください。それそれ、ティーボルト、援護は任せて。続くぜ、ラミゼル。まとめて倒れなさ、これでだわ。逃がさしねえよ。連携攻撃だ。上に注意しな。超えてくれろ。終わりだ。連携攻撃だ。そのまま行け。これを使います。終わりだ。オーラが弱っています。
任せろ、ソフィー。これを使おう。逃がしちゃねえよ。見事だ、ラミゼ。そっちもね、リーボルト。エルビーラ、大丈夫？ごめんなさい。みんなに迷惑かけて、みんなを傷つけて、私エル。必要なんかないよ。エルビーラ様はみんなを守ってくれてたんだよね。私たちが夢を叶えられるように。その通りだ。君がこの世界を作らなければ、私はずっと未練を残していただろう。そうそう。それにあんたがいなかったら、ロイテールの奴らは夢を失ってたかもしれねえ。私はこの世界に来なかったら、ソフィーやラミゼルたちに出会わなかったら、錬金術の探求にだけ囚われて目的を見失い、いつか取り返しのつかない過ちを犯してたかもしれない。エルビーラ、この世界を、あなた自身を否定しないで。間違ってたかもしれない、失敗したかもしれない。でもエルデビーゲでロイテールのみんなが培ってきた時間は無駄じゃない。私はこの世界が
夢を追うみんなが大好きだよ。私は誰よりもエルが頑張ってたことを知ってる。エルがどれだけみんなを大切にしてたか知ってる。だからみんなで助けに来たのよ。ありがとう、エル。ロイテールに戻るとエルビーラはすぐにみんなに集まるように声をかけた。エルデビーゲの真実をみんなに話すために、そしてこの世界の終わりを告げるために。今の話本当なんですか？この世界は生まれてはいけない世界、神の禁忌に触れる場所だったの。そんな世界にみんなを連れてきちゃって本当にごめんなさい。そんな、謝らないでください。っていうかさっきの話は冗談なんでしょ？エルデビーゲが亡くなるなんて、そんな話嘘ですよね。この世界が存在する限りグロールはこれからも生まれ続けるわ。そうなればまたみんなの夢が失われることになるかもしれない。それを黙って見ていられない。だからこの世界を消しちゃうんですか？エルビーラ様が長い時間をかけて作り上げたこのエルデビーゲを。こうするしかないの。この世界が存在し続けたらまた同じことが起きてしまうかもしれない。だから私はこの世界を終わらせる。神である私の責任だから。あの、この世界がなくなるということはエルビーラ様はどうなってしまうのですか？世界が消えても私は消えたりしないわ。みんなが帰り、大地が消えた場所でみんなが見ている無限を見て過ごす。つまりエルデビーゲを作る前に戻るだけ。そんなところでエルビーラ様は一人で過ごされるおつもりなんですか？気にしてくれるのは嬉しいけど大丈夫よ。昔に戻るだけだから。何も大丈夫なんかじゃない。怒るのはわかるわ。私絶対に許されないことをしようとしてるよね。ここで夢を叶えようと一生懸命頑張ってたのに、それを突然終わらせようとしてるんだから。違う、エルビーラ様、あなたは何も分かっていない。俺たちだって分かってたさ。こんな都合のいい世界いつまでも続かない。いつか絶対終わりが来るって思ってた。だからみんな必死に夢を叶える準備をしていたんだ。私たちが怒ってるのはエルビーラ様が自分の夢を犠牲にしようとしているからです。私の
夢？ヘルビーラ様は私たちと夢を語りたい、それが自分の夢だっておっしゃってましたよね。なのにご自身の夢を犠牲にしようとしているのが許せないんですよ。エルビーラ様の夢を犠牲にして私たちだけが助かるなんて、そんなの納得いきません。エルビーラ様、どうか諦めないでください。言った通りだったでしょ、エル。人たちばかりね。ここにいるのは夢を大切に思う奴らなんだ。誰の夢であろうと犠牲になんかさせるわけねえよ。夢の神であるエルビーラ様の夢が目の前で犠牲になろうとしている。我々にとってはそれこそが悪夢だ。絶対にそうはさせない。どうしようもないかもしれないけどさ、それでも夢を諦めてほしくないよ。そうじゃなきゃ夢がないじゃん。ここであなたを孤独にさせては何のために助けたのか分かりません。うん、だから作ってみせるよ。たとえこの世界が消えたとしてもエルディーラを独りぼっちにさせない道具を。エルディーラはまたみんなと会って夢について語れるようにしてみせる。そんなこと本当にできるの？大丈夫、任せといてよ。行くの？よし。さてと、エルビーラに会うは言ったけど簡単なことじゃないよね。今の私にできること、エルビーラを一人ぼっちにさせない道具。ソフィー、ソフィー、ちょっとこっちに来てください。プラフト？どうしたの？ソフィー、これを見てください。これってプラフト、何かしたの？私は何もしてません。勝手に光り出して。救いたい彼女を、救ってほしい。これは夢の器たちが一つに。プラフト、大丈夫だよ。この子たちが力を貸してくれるって。そうですか、声を聞いたんですね。うん、さあこれから忙しくなるぞ。まったく、最後の最後まで、これからもあなたはこんな風にもっとずっと遠くまで進んでいくのでしょうね。補充。あ、ひらめいた。作れるものが増えたみたい。
にしようかな。どれを入れよう。何を作っちゃおう。どれを作りましょう。触媒はどの材料にしましょう。うむ、理論的に考えた場合、まず取り掛かりますか？うむ、理論的に考えた場合、まずうむ、理論的に考えた場合、まず調合開始です。
浜は海、素材は地。素晴らしい。いい調子です。錬金術の神王、いつか必ず。錬金術の神王、いつか必ず。いい調子です。錬金術の神王、いつか必ず。素晴らしい。釜は海、素材は地。予想以上の反応です。はあ、順調ですが、勝負はここから。素晴らしい。ソフィー、少々相談なのですが。錬金術の神王、いつか必ず。行くぞ、クラフター。続きます。釜は海、素材は地。これで少々相談なのですが。釜は海、素材。今攻め時だな。助かります。これならどうだ。助かります。素材は…やってやろうぜ、クラフター。おお、これは…はあ、順調ですが、勝負はここから。釜は海、素材は地。これで ソフィー、少々相談なのですが。釜は海、素材は地。少々相談なのですが。これで順調ですが、勝負はここから。君だって。おお、これは。釜は海、素材は地。ほらほら、かき乱すぜ。おお、これは。
少々相談なのですが。ほらほら、吐き乱せ。なるほど、意外な反応です。ソフィー、少々相談なのですが。錬金術の神王、いつか必ず。釜は海、素材は地。ここにしましょう。釜は海、素材は地。ほらほら、吐き乱せ。おお、これは俺様のひらめきだ。なるほど、意外な反応です。はあ、順調ですが、勝負はここから。このようなことでは仕上げましょう。完成です。どれを作りましょう。さ、ど、さ、どこに行くの。よし、どこに向かう。護衛は任せてくれ。どこに向かう。どこに向かう。
事です。これならきっとエルビーラも。うん、早速エルビーラに届けに行こう。えい。どこに向かう？護衛は任せてくれ。弟子になるんですから当然です。そうね、私の孫なんだから当然よね。もうなんで二人が偉そうなの。とにかく本当にありがとうね、みんな。私、ずっと忘れないからね。うん、一緒に夢に向かって頑張ろうね、エルビーラ。エルビーラの問題が解決したことはすぐにロイテールのみんなに伝わった。それを聞いて安心したみんなは少しずつロイテールを旅立っていった。寂しくて泣いたり笑ったり、エルデビーゲであった出来事をかみしめながら、私とプラフタも最後の荷造りを終えて今日この世界を旅立ちます。ソフィー、まだ準備はできないんですか？もうちょっとだから、せかさないでよ。まったく、普段から片付けておかないからこうなるんですよ。お待たせ、プラフタ、準備できたよ。本当に待たされました。そういえば、もう一人の私はどこへ？あはは、私の準備が遅くて先に挨拶に行くって。やれやれ、あの子のせっかちですね。そこはあんまり変わってないような。何か言いましたか？ううん、なんでもない。ほらほら、
まずはカティさんたちとピリカさんに挨拶に行くんでしょ。早く行こう。あ、待ってください、ソフィきたわね。いらっしゃいませ、ソフィーさん、町長。私はもう町長ではありませんけどね。まあいいじゃない、この町で最初で最後の町長なんだからさ。あの、他のみんなは？皆さん無事にロイテールを旅立っていきました。ソフィーさんたちには感謝していましたよ。もちろん私たちもね。ってことで、私たちは水晶の輝き亭常連代表ってわけ。よかった。みんな笑ってましたか？はい、皆さん笑顔で。それはよかった。私も蝶々を引き受けていた甲斐があるというものです。ソフィーちゃんたちも行くんでしょ？はい、今日はその挨拶に。そっか、じゃあ私たちの役目もここまでね。そうですね。ああ、またあの世界に帰るのね。みんなはともかく、私は憂鬱よ。この世界すっごく居心地よかったんだけどね。仕事はほとんどノームがこなしてくれるし。はあ、そんなんじゃ戻った後苦労しますよ。二人とも相変わらずだね。ええ、ですがその方がカティたちらしいです。あ、本当に楽しかったよ。最後の方はちょっと大変だったけどさ、いろんな出会いに恵まれたわ。そうですね、この世界で培った経験や思いは決して忘れません。それだけここでの思い出は宝物ですから。ええ、そうですね。うん、絶対に忘れない。だからまたいつかどこかで。はい、またいつか。じゃあね、ソフィーちゃん、プラフタさん。ソフィー、大丈夫ですか？大丈夫、泣かないよ。待ちくたびれたよ。二人ともやっと旅支度を終えたのかい？ずいぶん時間がかかったじゃないか。それはソフィーに言ってください。
よ。ピリカさんも片付いてないんじゃ。まあこんなにたくさんは持っていけないからね。大事なものは全部持ったよ。形があるものもないものも全部。おっと、そろそろみたいだね。君たちと会ったら満足しちゃったみたいだ。ピリカさん、アレットとの挨拶は済んでいるのですか？うん、まあずっとね。ずっと？そうさ、僕たち商売をしてるだろ。特にアレットは旅商人だ。親しくなった人との別れなんて日常茶飯事だろうさ。だから僕たちはいつどっちがこの世界から旅立っても大丈夫なように、毎日出会って毎日別れてたんだ。それに僕たちは別れが終わりじゃないことをよく知っている。別れは新しい出会いの始まりなんだって。そうなの？それでもやっぱりお別れは寂しいと思うけど。ソフィーさんも旅をしているならいつか分かる時が来るかもね。それじゃ二人の旅路がどうかいいものになることを祈ってるよ。行ってしまいましたね。うん、どうかピリカさんの旅も幸せでありますように。ソフィー、少しは落ち着いたらどうですか？落ち着いてられないよ。プラフタもラミゼルさんもみんな見当たらないし。もしかしてもう帰っちゃったのかな？そんなことはないと思いますが。そうだ、エルビーラに聞いてみてはどうでしょう。彼女なら何か知っているかもしれませんよ。そっか、そうだね。じゃあ夢の大樹に行ってみよう。まったく、落ち着きなさいと言ってるのに。でも仕方ないのかもしれませんね。待ってください、ソフィー。慌てると転びますよ。ここにいたんだね。でもどうして？散々エルデビーゲを駆け回った仲間だからな。
最後はみんなで別れなきゃ嘘だろ。まったく遅いですよ、二人とも。まあ私たちが勝手に集まってただけなんだけどね。これも仲間の絆というやつだな。ねえねえ、それよりも見てよ、ソフィーさん。大樹が元気になってる。なんだか恥ずかしいわ。何恥ずかしがってるのよ、いいことじゃない。もうラミーには分かんないの。しかしこれで私たちに心残りはありません。安心して旅立つことができます。ま、そういうこった。エルビーラ様が悲しんでたら意味ないもんね。みんな本当にありがとう。エルデビーゲを作ってよかった。みんなに会えてよかった。だからどうか元気で。それじゃ最初は私かな。湿っぽいのは好きじゃないしね。ソフィーさん、みんな一緒にいた時間楽しかったよ。アレットちゃん、私もすっごく楽しかったよ。アレットちゃんに助けてもらわなかったら私そう言ってもらえると嬉しいな。あっちに戻っても金稼ぎするのか。もちろん、お金持ちになることが私の夢だからね。そっか、けど無茶はすんなよ。お前すぐドジるからな。何よマジになって、なんか怖いよオリアスはアレットが心配なんですね。そりゃ大事な仲間だからな。なんかあったら寝覚め悪いだろ。そっか、じゃあちゃんと気をつけるよ。心配かけないようにさ。おう、元気でな。うん、オリアスもね。さて、次は俺みたいだな。オリアス、オリアスさん。おいおい、そんな顔するなって。ま、俺様のような偉大な用心棒と離れて心細いのはわかるけどよ。あんた、さっきまでと随分違うわね。仕方ねえだろ、俺たちの中じゃあいつが一番頼りねえんだからよ。大丈夫だってんならもう思い残すことはねえよ。オリアス、ディーボルト、お前にも世話になったな。この先お前と同じくらいの腕のやつにはそうそう会えねえだろうな。それはこちらのセリフだ。お前には
随分と助けられた。多くは語らねえ。男の挨拶なんてこれで十分だ。そうだろ。ああ、元気でやれよ。おう、お前らもな。エルビーラ様、ラミゼル、君たちには感謝してもしきれない。改めて礼を言う。ううん、お礼を言うのは私の方よ。すごく助けられたしね。あんたともずいぶん長い付き合いになったわね。けどもう大丈夫でしょ。ああ、私はもう後悔にとらわれたりはしない。ソフィー、プラフタ、君たちのおかげで自身の夢を取り戻すことができた。素晴らしい錬金術師だ。君たちのようなものを守れて私は幸運だった。いえ、まだまだこれからです。私はもっと多くの人を笑顔にしてみせます。私ももっとたくさんの人を幸せにしてみせます。そうか、それでこそ君たちらしいと私は思うよ。ソフィー、プラフタ、どうかこれからもまっすぐな君たちでいてくれ。はい、ありがとうございました。ディーボルトさん、ありがとうございます。あなたもどうかお元気で。私の番ですね。あ、プラフタ、あの、いいんですソフィー、これから私の身に起きることを言う必要はありません。それにもう決めてることがあるんです。エルビーラ、お願いがあります。どうしたのプラフタ。確かこの世界から戻るとき、記憶を残すかどうか選べるはずでしたよね。ええ、そうね。今までそんな人いなかったけど、もしかしてプラフタ。はい、私の記憶は残さないようにしてください。ちょ、本気なの？だって全部忘れちゃうのよ。忘れませんよ。もう一人の私は生き証人です。たとえ記憶が残っていなくても、ここでの経験と思いがあったから私は道を踏み外さなかった。これから私の身に降りかかる困難は決して楽なものではないのでしょう。ですが、ここでの思いがあればきっと私は負けない。くじけず
前を向いて歩いていける自信があります。それに記憶を残して未来が変わってしまったらソフィーと出会えなくなるかもしれませんから。うん、私もプラフタと出会わない未来なんて考えられない。プラフタ、また絶対に会おうね。はい、また未来で会いましょう、ソフィー。これでいいんですよね。ええ、満点の答えです。あなたならきっとこの答えにたどり着くと信じてました。あなたもどうかお元気で。ソフィーのことよろしくお願いします。あなたの方こそこれからのソフィーをしっかり支えてくださいね。二人とも私のことを子供扱いしすぎじゃない？そういうことはちゃんと片付けられるようになってから言ってくださいね。まったくです。はあ、本当に似た者同士だよね。何を当たり前のことを。ええ、当然じゃないですか。だってあなたは私で私はあなたなんですから。それではそろそろさよならです。また未来で会いましょう。したな。エルにお前の孫だなんて言われても実感なんてあるわけないし、孫どころか親の気持ちすらよくわからない。そもそも私が結婚なんてできるのかしら。そんなことないよ。さんはすごくかっこよくて私の大好きな。でもこれだけは間違いなく言える。ソフィーと一緒に過ごした未来の私は絶対に幸せだった。たとえあなたの成長を見守れなかったとしても後悔なんてきっとなかった。だってこんなに可愛くて立派な孫なんだもの。後悔なんてするはずないじゃない。おばあちゃん、おばあちゃん、おばあちゃんがいなくなってずっとずっと寂しかった。モニカやオスカ、キルエンベルのみんなも優しかったけど
一人になると泣きそうだった。でもおばあちゃんみたいになりたくて、我慢して頑張ってここまで来たのに、こんなのずるいよ。そうね、私はずるいから、だからずっと見ててあげる。ソフィーと過ごした時間は幸せだった。きっと未来の私もそれは変わらない。落ち着きましたか？うん、もう大丈夫。それじゃまた会いましょう。プラフタさん、ソフィーのことよろしくね。はい、任せてください。ラミゼルも必ず私を見つけてくださいね。任せておきなさい。それからありがとう、ソフィーがみんなを救ってくれた。ソフィーがいたから一人ぼっちじゃなくなった。またいつか夢の中で会いましょう。うん、いつかまた夢の中で。次はラミーよ。え？ちょっとラミー？まだ。私帰らないわよ。どうして？だってもうみんな。そんなの決まってるでしょ。まだやることがあるのよ。やること？のことよ。これから大地を閉じるんでしょ。そのために切り分けた力を回収しに夢の核がある場所を回るんじゃないの。そんなのエル一人にやらせられるわけないでしょ。どうして？だって誰にも話してないのに。何年一緒にいると思ってるのよ。エルがそういう子だって痛いほど身に染みてるんだから。最後くらいもっと頼りなさい。もう黙って無茶なんかするんじゃないわよ。私たちは歩き出す。みんながいなくなったエルデビーゲの地を。この世界から帰るとき、私たちは笑って別れられるのだろうか。そんなこと考えるまでもないか。私たちはきっと笑える。そうじゃないとあの子たちに合わせる顔がない。どうかあの子たちのこれからの旅路が限りのない夢とさまざまな学び、そして
あふれんばかりの希望に満ちた幸せなものでありますように。
ち帰ってきたんだね。ええ、今度は無事で本当に良かったです。繋がってるのかな。どうでしょう。ですが無関係とも思えませんね。そっか、そうだよね。なら大丈夫、必ずまた会えるよね。ええ、そうですね。そろそろ次の目的地に向かおうか。確か次に行こうとしてたのはエルトナ。良質な鉱石が取れるという町ですよ。そっか、よし、じゃあプラフタ行こう。鉱石の町エルトナに。いつでも前向きな錬金術師ソフィー、そして人形の体を持つ相棒プラフタ。二人が経験した無限の世界エルデビーゲ、そこで出会った多くの人たちや大切な仲間たちと冒険した出来事、その経験は彼女たちを大きく成長させました。これからの彼女たちをどのような出来事が待ち受けていようとも、あの不思議な世界での経験が力となり、きっと、ううん、絶対に彼女たちを助けてくれるはず。頑張ってね、ソフィー。この不思議な夢での出会いは絶対に忘れない。あなたたちのこれからにどうか夢と希望と不思議な旅が待っていますように。ソフィーのアトリエ2。
が私の新しい力です。レシピを見た時も思ったけど、これすごく強い武器だよね。はい、クロールの脅威を退けるにはやはり強い力が必要ですからね。それに元の世界に戻ってからもこれくらいの備えが必要になる気がするんです。未来の私が過去に経験した事件というものがどういったものかは分かりませんが、だからこそ全力を持って備えておくに越したことはありませんからね。そっか、クラフトは違うって言ってたけど、やっぱり好戦的になった感じがするな。確かにそうなのかもしれません。ですが私にも守りたいものができたので。守りたいもの？はい、未来ですよ。未来の私が言っていたソフィーとの出会いが待つ遠い遠い未来を守りたいんです。なのでそれまでに命を落とすようなことは避けなければならないのです。私と出会う未来を守るために。守ると言ってもそれは自分自身の未来。こんな考え間違いかもしれませんが。そんなことないよプラフト。だってプラフトとの出会いは私にとってもかけがえのないものなんだよ。だからそれは私の未来を守るための錬金術でもあるんだからね。私の未来を守ることがソフィーの未来を守ることに？いえそうかもしれませんが、それは結果論でしかありません。私が自分のためにやったということに変わりはないんですから。うん、分かってる。プラフターが自分の意見を変えないことはね。けどそれが私のためにもなってるってことは間違いないよ。私それがとっても嬉しいんだ。二人とも大切に思ってるものが一緒なのが。ソフィー、プラフタ守ってね。私たちが出会うことになる遠い遠い未来を頼れるのはプラフタだけなんだから。約束します。私があなたとの出会いを必ず守ると。未来のことは私に任せてください。行くの？